ハローベイビー、スロットの未来を愛してる。はい、どうも中山です。今回打ち消しはこちら。これはゾンビですか？の設定6。詳しいゲーム性はこちら。早速いきましょう。それでは早速打っていきます。よろしくお願いします。おい、はい、じゃあまず打ち方からいきましょう。通常時左リールにこのバーを上段あたりに狙います。下段に止まったら適当で大丈夫です。でこれが滑ってスイカが来たら中リールに赤7を狙って右適当、これでスイカをフォローできます。スイカ外れでチャンス目で、チェリーが停止した場合も、まあ、中右適当で大丈夫です。チェリーがいて右リールにリプレイとかだとジャックチェリーで、右リール中段に、ボーナス図柄もしくはスイカが止まると強チェリー、そんな感じです。でこの説明もしようとしたらちょうど来ました。この狙えが来たら中リールにこのゾンビ目というのを狙います。まあ、バーの塊ですね。止まるか。おお、いきなり止まった。早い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 、はい、通常時これが止まるとこの魔装チャンス、チャンスゾーンに行きます。展開早すぎる。5ゲームチャンスゾーン行きました。じゃあ早速チャンスゾーン行きましょう。魔装チャンス、このチャンスゾーンなんですけども、まあこれ残り7ゲームで出てるんですが、まああのベルが8回もしくは10何ゲームか消化すると終わると。でその間にベルをたくさん引いて、どんどんメーターが上がっていって ARC に入るかどうかって感じです。期待度は 25% ぐらいだったと思います。まあ、早速やっていきましょう。ベルで青に行ったと。はい、ダメだったと。いらっしゃいませ、はい、ダメでした。はぁ、俺は頑張った。まあ、今のがゾンビ目から入るチャンスゾーン、魔装チャンスですね。まあ、25% なんでなかなか難しい。もう一個のチャンスゾーンの方が 50% あるんで、アイゴー。まあ、基本的に A プラス ARTART は純増 1.4 枚継続、セット継続のタイプで、まあ、ボナ込みで 1.9 枚と言われてます。なので ART はさっきみたいにチャンスゾーンもしくはボーナスから目指していくような感じです。ちなみに自分はあのこのこれはゾンビですかのアニメは見たことないです。なので全く登場キャラとか世界観とかわからないんで、その辺はご了承ください。俺はネクロマンサー様の剣、メウのやつ。1、2、3、4、俺全力で、だから私の出番だな。なんか回ってるよ。また滑った。もう一回か。さあ今回はスイカが外れたんでこれでチャンス目です。これはボーナスにも期待ができます。もう一回か。もう一回、激アツ来た、激アツ来た。これいくでしょう。当たり、はい、ボーナスですね。チャンス目からいきました。192ゲーム。
お、赤7。見事ビッグを引くことができました。はい、赤7、普通のノーマルビッグですね。ビッグボーナス。はい、ビッグ中は基本的に左から順に押せば OK なんですけども、初めに出たみたいにカットイン、ゾンビ目を狙いのカットインが来たら、おお、言ったそばから真ん中に狙います。はい、止まらないと。で、これが止まれば、通常時のビッグは1回止まればチャンスゾーン以上で、2回以上止まれば ART が確定になります。はい、ということで赤田の場合はこちら150枚で終了です。ゾンビ目は残念ながらなかったです。で、このビッグ終了画面で、この画面でも設定しさを押しています。ちなみにこの画面は設定4以上確定ですね。早くも出ましたね。まあ実際6なんですけども、こうやって設定しさがすごい出やすいかもしれません。はい、これは設定4以上確定です。さあ頑張りましょう。お、またチャンス目。チャンス目から8点。これより恒例のカワリカルタ大会を開催。魔王様が出るまで心に当たる爪が押し、あの怪物もさすが光った。これが光ったら霊薬っぽいですよ。ここでもう一回、今度はスイカ。おお、おお、おお、あっさり入りましたね。55ゲームボーナスですね。おお、で今回は、こちらゾンビボーナスレギュラーですね。ゾンビボーナス、ゾンビボーナス中は、まあ、あのボーナス自体で一応 ART 抽選をしていると。でエピソードとかに行けば 80% ぐらいの期待があるんですけど、今回普通ですね。で、この毎回登場するキャラ、これでも設定差があるみたいです。この背景が赤だとちょっとチャンス、金だと熱いかなみたいな感じです。はい、これでレギュラーは終了です。お、1ゲーム目にちょっと熱いよ、これ。お、もう1回か。レギュラー終了、1ゲーム目に、チャンス目です。もう1回か。お、8点か。こっから8点か。これより力を入れたい。ああああああ、勝ってる勝ってる。早早、6ゲーム、実質1ゲーム目のチャンス目じゃないですか。ああ、でここでビッグと、いやボーナス軽いぞこれ。さあビッグレギュラー、ビッグボーナス軽い。さあここでぜひとも ART 入れたい。はい、原稿10枚、今回は残念ながらゾンビ目は止まりませんでしたと。まあでもボーナスが軽いんで頑張りましょう。 ART に入れましょう。 ART、 お、また通常時に狙い来たよこれ。はい、止まりました。さあまたまた魔法チャンスです。89ゲームさあ今回はちょっと行きたい。さあ今回黄色まで行きました。もう一回ベルが欲しいね。ラスト、ダメでしたと。ダメですね。やっぱり 25% はなかなか大変ですね。ちょっと煽ってるね。私
は初演出チェリー、チャンスか、ジャックチェリーでチャンス、発展先で成功しますように、ジャックチェリーで発展しましたよ。おお、しかも星3つ、これはいるのか、おーおーおー、いったいったいった、よし楽勝だぜ、すごい116ゲームです。おお、ジャックチェリーから、ジャックチェリーからボーナスビッグです。ボーナスは軽いっすね。お、狙いが来ましたよ。はい、来ました。230ゲームです。さあ、今回は入れたい。はい、ダメでした。魔装チャンスは手強いっすね。今日の天気はカットイン。さあ、チャンス目から発展、星は3つ、 50%、 おー、いきました。さあ、チャンス目から入りましたね。269ゲームです。お、今回はこちらスーパービッグです。さあ、スーパービッグです。スーパービッグは普通のビッグよりもゾンビ目の確率が上がってます。獲得枚数も多くてゾンビ目出演率が高いんで、ここでちょっと ART 入れましょう。はい、残念ながらゾンビ目は来ませんでした。まあ、スーパービッグなんで252枚獲得で終了ですと。で、箱バステージ来ました。このカットインは来そう。で、チャンス目が出ました。これはボーナスいるんじゃないですか。いらっしゃいませ。はあ、マスクのせ、チャンスだ。やっぱり。あって、あって。これより恒例の代わりカルタ。見たい。ああ、やっぱいましたね。211ゲームです。おお、またスーパービッグ。さあ、今回こそちょっとゾンビ目を揃えたいです。はい、今回もゾンビ目は来ませんでした。なかなか ART が手強いですね。うん、手強い。さあ、ここでまたチャンス目で、お、さらに、チャンス目の後チェリーなのに中段にチェリーが止まって払い出しがない。おそらくこれはリーチ目で入ってますね。はい、入りました。早いです。25ゲーム。まあレジュラーボーナスは軽いです。ウリボーナス。さあ、強チェリー、発展だな。
強ジェリーから発展やっぱ無理私の出番だなまたセンスかジャックチェリー楽しいという感情は君の心を揺さぶ一番会いたくない奴が現れるな強ジェリーから墓場に行ってるんでもしかしたらチャンスゾーンに期待ができるかもですねここで発展おおおこのタイミングで狙えどういうことだしかも止まったこのタイミングで止まりましたよはい魔装チャンスには入りましたゲームもうダメだねはい魔装チャンスは手強いっすでさっきの発展があると思ってまたここで霊薬ごちそうさまでしたジャックチェリーはあはあ言ってるこれはもう一個のチャンスゾーンが隠れてるんじゃないですかああ墓場ステージにもう一回行きましたここで発展弱そうだどうなんだろうやっちまったあいないとはい一応煽ってたんですがチャンスはいませんでしたとゾンビっすいやしかし ART が重たいですねちなみに今現在スタートから1025ゲーム回してるんですけどART を引いてないっす。はい。まあ、ボーナスは7回引いてるんで、ボーナスは軽いんですが、ART がめっちゃ重たいっすね。チャンスですか。チャンス目。この白物だチャンス目はダメでしたがここで一応強チェリーを引いてますおおおおおお逆転したよしやったぜはい241ゲームチャンス目もしくは強チェリーで入りましたああ回っただスーパービッグスーパービッグも結構引きますねさあここで入れましょうさすがにこの辺で入れたいあ赤い赤い赤いですよあおおいきなりめっちゃフェスティバルになってるはいこれで ART 入りましたようやく長かったスタートから1127ゲーム回して初の ART ですようやく引けた頑張りましょうあ緑おー止まったはいこれもうめっちゃフェスでも ART 確実なんでここでワンセットストックですねいいんじゃないですかさあスーパービッグ252枚獲得してここからが本日初めての ART めっちゃフェスティバルですまあまずは準備中まあ ART はセット継続タイプですワンセット40ゲームプラスアルファとで純増が 1.4 枚ボーナス込み 1.9 枚とでこれ継続がめっちゃしやすいですよ平均で5セットぐらい継続してるんでまあ連チャン期待して頑張っていきましょうおニャンニャン券をゲットしましたでこのニャンニャン券は
この剣があれば必ず女の子とニャンニャンキスができるっていう感じです。まああの ARG 入って説明しますが、さあこっから ART スタート。まずはこの準備、さあこっからです。こっからがメインの ART スタートです。でこの ART 中に上の7人の女の子とキスができればもう継続確定です。で今ニャンニャン剣が1枚あるんで必ずこんな感じで女の子とキスで、セラちゃんは、キスゲットと、でベルとかでキスの抽選してます。残念。ああ、キス、はい、揃ったんでキスと。で2人目、こんな感じです。こんな感じで7人キスを目指します。残り1、とりあえずメインはラスト、はい、ここでメインのやる気が終わって、こっからは妄想チャレンジに入ります。でちなみにこの妄想チャレンジ中に残りの5人とキスができれば ART 継続と。でこのキスの継続率が最低でも 80% あります。なので 80% 以上で、ちゃんとキスができれば、継続しますよという感じで、継続率はめっちゃ高いっす。でここのバックの背景とかでこの継続しさもしてるようです。緑なんでそこそこいいんじゃないですか。残り5人、1人目、とりあえずキス成功、はい成功成功、あと2人、さあラストもう1人、大丈夫でしょう、はい OK、 はい、これでコンプリート。7人全員とキスをしたので継続確定と。はい、こんな感じで継続していきます。女の子いっぱい出てきます。でここでまた5ゲーム間の休憩中、休憩中はこのニャンニャン抽選、ニャンニャン券の抽選をしていると。さあこれで2セット目、またスタートします。キスを目指します。こんな感じのゲーム性です。さあラスト、今回は1人、なので残りは6人、どうだろう。あ、でも赤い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 んで継続率高いかもしれません。はいはい、順調順調、最後大丈夫でしょう。はい、行きました。はい、コンプリート。2セット目も継続ということで、継続率はやっぱ高いっす。お、でここでレア役チェリー、あ、今日チェリーはまあニャンニャン券をゲットでボーナスはなしと。お、あ、さらにベルでもニャンニャン券、これで2枚。はい、ニャンニャン券が2枚あるんで2人はキスできると。いいですね。さあ今回は残り4人、青か、はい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 、行きました。はい、継続はガンガンしますね。お、レア役チェリー、ジャックチェ、おお熱そう。それにかけるのが男。お、停止中、ゲーム数が停止した。おお4人目、これ熱いね。おお5人目、
まあ今回は2人なんでこれは余裕でしょう。はい、あ、やられた、やられてしまいました。あら、終わっちゃった。残り2人で余裕と言っていたら、まあ終わるときはこんなもんすかね。はい、トータル、まあビッグの分も入れて502枚獲得でした。あー、終わってしまった。余裕ぶっこいてたら。はい、でこの夕日ステージ、このステージ中にラヤクを引くと引き戻しのチャンス。で終わりと。はい、残念でした。意外と伸びなかったっすね。あ、俺ゾンビっす。ダメだよ。スイカ、お、今スイカでなんか発展か。発展、ちょっと暑そうですね。はい、スイカで入りました。 ART 終わってすぐ15ゲームです。レギュラーでしたと。お、また狙い、ここで来た。はい、さあマスオチャンス入りました。92ゲーム1回ぐらいはここから入れたい。ヒーローじゃ無理だろうな。はい、ダメでした。マスオチャンスはかなり手強いっす。5の0。さあ、キョウチェリー。チャンスか。もしもし、お犬さんですか。熱そうな演出で。チャンスです。チャンスか。アリカのアリムだね。発展だぞ。ここから発展。これより、これのアリカ、分かり合えたようだな。気のせいか。一応強調で墓場には行きましたね。おおおお、なるほど、こんな風に入るんだ。はい、今回初めてこの魔装チャレンジのチャンスゾーンに入りました。これはあの、まずこの10ゲーム間でポイントを貯めてきます。で、そのポイントのによって ART の抽選で一応1000ポイントまでいけば確定と。で、このチャンスに関しては一応期待度が 50% あります。魔装チャンスより全然期待度が高いんで、これちょっと頑張りましょう。30 220 220で対決。弱いかな。勝手に緑押せ。あ、ダメでした。まあちょっとポイントは足んなかったですからね。はい、残念でした。それはコマみたいにな。スクロセット、これ欲しかったのか。私の出番だな。さあ、チャンス目。私の出番だな。あっ、発展か。アイアム、あなたの隠し玉はバラせません。これは熱そう。そう、おっしゃって。ダメかい。逆転、逆転。ああ、逆転しました。で、さらに強チェム引いたよ。したいんだ。384ゲームです。
はい、来ました。よし、エロ魂の勝利だ。赤田田でした。さあ、魔装チャンスにはまた入りましたと。13ゲーム。無理でしょう。料理ができました。はい、魔装チャンスは全く入りません。いらっしゃいませ。はぁ、俺はガッツ。キョーチェリー。お、この演出は熱いやつ。おお、キョーチェリーからそのまますぐ魔法チャレンジ来ました。2回目、今回はやりましょう。お、レアクレアク、追加で追加で50。おお、リプレイで200、でかい。440までいった。30。さあ490、これは熱いんじゃないですか今回。どうでしょう、カットインは青。はい、あー、行きました。よし、やったぜ。さあ、2回目の ART に入りました。さあ、今回は伸ばしましょう。さあ、今回は1人だけですよ。まあでも赤なんで。はいはいはい。さあラスト大丈夫でしょう。ああ、とりあえず来ました。はい、コンプリート。お、 ART 中にゾンビ目。はい、来ました。はい、ART 中のゾンビ目、これはおそらく広角、広角、はい、ベルでキスがしやすくなります。ベルを引いて、行きたい行きたい。はい、揃いましたと。揃いやすい。あと2人、あと2人。ラストだ。まあでも残り2人まで来ました。おお、さあ今回は残り1人ですよ。これ早めにコンプリートすると、この魔装バトルという上位版のチャンス。お、来た。さあ今回はイグドラシル中に7人揃ったんで、もう継続は確定。もうコンプリートはしてます。まあ残念ながら魔装バトルにはいけませんでしたが、まあいいでしょう。順調順調。今回は一人、しかも青。ちょ、危ないな。危ない危ない危ない。あー、やはり終わってしまった。はい、
185枚で終了です。はい、現在スタートから2200ゲームを回したところです。お時間が来てしまったので、これはゾンビですかの設定6実践、ここで終了にしたいと思います。はい、これはゾンビですかの設定6打ってみました。詳しいデータの方はこちらから。そうですね、設定6を、まあ、2200ゲーム回して結局マイナスで終了と。まあ ART の初当たりが重かったですね。しかもその ART が、まあ、連チャンも、さほどしなかったと。まあそこが敗因かなと思います。まあボーナスはね、そこそこ引けたんですが、やっぱり ART の引き、まあ設定6といえども ART を引けなきゃ、連チャンさせなきゃ、まあ、出玉は出ないかなというところで、まあ、正直僕の引きの弱さが出てしまった設定6実践だったかなと思います。ただ、まあ、ART 中、女の子とね、キスして、どんどん継続させていくっていう、まああいったところのゲーム性はまあよくできてて、打ってる感じだとまあ面白いなと思いました。まあ、あとはあの魔装バトルっていうのね、あの上位版の ART、まあ、そこに入るとかなりね爆発力も秘めてるというところで、まあ、今日は弾けなかったんですけども、十分に爆発力を秘めてる A プラス ART じゃないかなと思います。ということで、これはゾンビですかの設定6打ってみたでした。ありがとうございました。